ね、このさっきのワーム、この人からもらったんだけど、このテロテロしてる。それで、あそこのね、見えるかな、向こうの柱わかる？あっちの方からテロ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 って持ってきて、あそこのテトラの間のところをゆっくり通してきたら、こいつがストーンってきて、でガンでね、一気に合わせたっていうか、合わせたらかかりました。いいとこかかってるでしょ。よくないですか？ボケてる。ボケてるのダメだ。上顎がっつり来てますね。上顎がっつり来ました。やったー、今週来てよかった。さあね、ちょっとよいしょ。今日はね、短い動画だったんで、多分ね、これでもね釣ってたんだよ。普通にこうやってテロテロテロってちょっとね、動かさないんだよ。普通に投げてテロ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 ってゆっくり巻いてきて、スーってねほどいたらスッてできて、コンってきて、こいつやったよ、やったよ。はい、もう一度カメラにもポーズを入れとこう。